ナ丸で10キロ以上に及びサバを仕掛け、あぐらを返しから窮地に立たされる南兄弟。苦戦の末、奇跡的に2本まとめて釣り上げるも、依然としてテグスが絡まりまくり、今シーズン最も困難なハエ縄漁に直面していた。複雑に絡まった縄を解いて徐々に引っ張ると、またさらに海に引き込まれるという一進一退の四苦八苦綱引き状態。針にかかったマグロが海中で暴れ泳ぎ、複数の枝縄が無残な状態で海面に姿を現す。獲物がかかったと思われる一本のテグスまで追い込んだ南兄弟。主軸の巻き上げ装置と連結に成功。龍神。兄弟を手こずらせたさすがのモンスターマグロもここまでか。極太のマグロ針にかかった魚が手綱を引かれた暴れ馬のごとくさらに興奮する。兄義和さん、一本の手綱を弟龍平さんに預け、船の操縦管制役に回る。まさに洋上の戦闘機。漁船セイフォーマルがブルーインパルスと化す。見えない怪力魚の動きに合わせ、持ち前の機動力で応戦するセイフォーマル。ハエ縄漁が一転、大間一本釣りを彷彿とさせる格闘戦にもつれ込む。数百メートルに及ぶテグスをぐちゃぐちゃにかき乱したモサマグロの全容が明らかとなった。先に釣り上げた2本のマグロの枝縄をも巻き込み、右往左往暴走した超絶な身体能力のモンスター。この時の推定重量約200キロ級。今季最も手を焼いたハエ縄漁だったが、悪戦苦闘の末見事漁獲を成し遂げた。
から22時間ぶりの寄港となった水宝丸。近海で不漁の中、武田騎しいマグロを携え、洋上での激闘を忘れさせる悠々たる水揚げである。最後に釣り上げたモサマグロに続き、2本連続で仕留めた奇跡のダブルブルーフィンツナ。無残に絡まったテニスを解きながら、兄弟が力を合わせまとめて引っ張り上げた代物である。穏やかな最北の空の下、青黒い輝きを放ち、堂々の陸揚げ。内臓処理後の計量183キロ。そしてダブルブルーフィンツナ2本目。合計約500キロの大量に駆けつけたマナ娘の足取りも軽いが、この旅の漁具の損失は大きかった。第38水宝丸、竜に導かれるがごとく、次なる出漁の時に備える。本州最北の龍神様が祀られる大間八大竜王殿。恒例の儀を迎えご開帳された菊池雄大院大により、神々が読み上げられ、大観山福蔵寺菊池大神住職同士のもと、漁師町民が集い、厳粛に大祭が執り行われた。古来の伝説より竜宮に住んでいると伝えられる竜は各地で祀られ、主に水とつながりの深い人々の信仰の源ともなっている。漁の始めに手を合わせ沖へ向かう漁師たち。下北半島の沿岸は龍神様信仰が根強く伝承されている。龍神様の大祭を終え、水宝丸縁起を担ぎ、4日ぶりに出漁を決める。現大間漁協はえなわ部会会長第28海宝丸渡辺さんから生き餌を補充してもらう。この度ブリの幼魚ふくらぎとサバを携え、出陣の準備が整った。父らの元祖水宝丸を横目に、いざ出漁。気温11度、南の風風速1メートル、絶好の戦日和である。南兄弟十分な餌を確保するため、漁場へ向かう前に船を停止させた。生きの良い餌の補充だ。弟龍平さんはサバを狙う。兄吉和さんはマグロの大好物深海のイカを狙う。ここでイカの状態が良くないと見極め、
この漁でイカを使わないと判断された。サバとフクラギを生けすで分け、大間精鋭ハイナー部隊の秘密の領海へと疾走する。深夜3時、目的のポイントに到着。南兄弟、暗闇のゆりかごの中、1時間ほどの休憩だ。竜兵さん、おみきで船内を清め、漁が無事に行われるよう渡積みにご加護を祈る。ソナーで潮流やマグロの反応を伺いながらポイント選びの最終調整を行う。遠くで瞬く仲間の船も操業中だ。竜兵さん、サバを生けすに移し投網の準備を始める。その時、ソナーにマグロの姿が映し出される。水深80メートル付近に明らかにマグロがいる。サバのトベラゲの交互である。兄義和さん、餌の投げ入れを交互にすると判断。すかさず竜兵さんがフクラギも生けすに移す。マグロ数十本の群れが水深60メートル付近まで浮上している。ここぞと義和さん、仕掛けの投げ入れを開始する。餌にしてはずっしりとでかいフクラギが針にかけられる。大物狙いか。気がつけば辺り一面うっすらと茜色に染まり始め、日の出が迫ってくる。ドラムから高速で送り出される幹縄にサバとフクラギを交互に仕掛け、枝縄を投入していく。竜兵さんが生き餌を補充しながら枝縄と浮きを兄へ手渡し、10キロ以上の距離を移動しながら円滑な投網が行われる。大間のマグロハイナワ部会は他の漁師の縄張りを邪魔しないよう、また海難事故を起こさぬよう互いに配慮し操業している。投網開始から1時間、最後の衛星部位を投げ入れ縄入れを完了した。あとはマグロがかかるのを祈るのみ。
そ100匹の餌を仕掛けた南兄弟。日が昇る前に開始地点まで折り返す。美しい黎明の光の中、絶えずケーキと浮き玉を監視しながら揚げ縄のタイミングを測り、朝焼けが眩しく燃える6時半、仕掛けの回収が始まった。幹縄の先端を太鼓にくくりつけ、針がついた枝縄を幹縄から取り外し回収していくはえ縄漁。相手は人間よりはるかに大きい常軌を逸する野生の生物。漁業界最高峰の価値と称されるクロマグロを追いかける南兄弟。沖ではいつも真剣勝負だ。一つ目の浮き、赤玉を回収したその時、吉和さんが手応えを感じた。前回の漁に続き、一針目からの当たりの予感。赤い幹縄に接続した白い枝縄の先には1頭目に使ったサバが仕掛けられている。仕掛けが外れ針が飛んでくる恐れもあるため、一瞬の気も抜けない紙一重の場面だ。ちぎれんばかりの張力。枝縄の接続部分、なんとかスナップをつかみ取り、竜兵さんが瞬時に巻き上げ祈祷連結。海中の魚の動きを見極め、ためらうことなく電気ショッカー投下。なんと前回に続き奇跡のスターティングヒット。揚げ縄開始からわずか2分、しかも100キロを超す大物を捕らえた。玄関が開けたら2分でマグロとは、これぞ南兄弟の華麗なる真骨頂。そして船の向きを変える吉和さんの目線の先に、またしても右縄が遠くへ引っ張られている。宝を目の前に、ここは引き上げを優先するしかない。マグロの唇に極太の針ががっちりフッキングされている。南兄弟、次の水揚げに備え下処理と揚げ縄の同時進行だ。
く間もなくアゲ縄再開。2針目の枝縄。餌のふくらぎは消え、2針目は空振り。中間の目印の浮きがなかなか近づかない。縄が空回りしているようだ。幹縄が激しく走る。それを追うように船も走らせる。吉和さん、獲物がかかったと思われる枝縄を捉え勝負に出る。竜兵さんが手ぐすを連結した次の瞬間、魚が爆発的な威力でもがき出し、ステンレス製スナップがついた縄が竜兵さん。
龍神